皆様おはようございます。今日は青木のターンなので青木が参ります。今日は言えないんだな、これいつもアッヘルベルのカノンを弾きたいと思うんですけど、あのカノンってそもそもはこう複数の旋律がこう同じメロディーをこういろんなところから弾くみたいな、まあ難しいんですけど、要は輪唱って訳されるんですけど、輪唱ってカエルの歌でしょ。それで、あのアッヘルベルのカノンってよく言うんですけど、まあ、ご存知の方も多いとは思うんですけど、これあのアッヘルベルのカノンではなくて、アッヘルベルさんの作ったカノンってことなんで、あのアッヘルベルっていうのもバッハよりちょっと前の人、30年ぐらい前に生まれてる人で、バロックのドイツの作曲家なんですけど、彼が作ったカノンってことなので、今結構アッヘルベルのカノンみたいな感じで出ているんですけど、そうではなくて、あのムンクの叫びってあって、ムンクさんが書いた叫びっていうタイトルであって、ムンクの叫びってタイトルではないのと一緒で、これもアッヘルベルさんの書いたカノンってことです。そうね、まあ解説はそれぐらいにしといて、これ普通に弾きにくいんですよね。あの転んだら速攻バレる。頑張ります。